次がシーンナンバー42。君に頼みたい問題のシーンだ。ここで殺人鬼が仮面を外し正体を明かす重要なシーンが来るはずだった。だが映画はそこを飛ばして次のシーンに移る。容疑者はこの辺りにいるはずだ。はい、目撃情報があります。シーンナンバー42は撮影されてはいなかった。かつて多くの俳優やスタッフたちが映画会社に所属し、映画産業が撮影所を中心に動いていた華やかな地帯があった。だがテレビの影響もあって1970年頃には大手映画会社の倒産が相次ぎ、私が所属していた東洋映画も先は見えていなかった。まだ監督として一本取ったきりで、あとは助監督と行ったり来たりという不安定な立場にあった私の先行きと同様に、そんな頃だ。私は一本の映画の監督を任された。いや、正確に言えばワンシーンだけを任された。おはようございます。おはようございます。おはよう。10年以上前にほぼ完成していながらワンシーンだけ撮影できず、公開されることなく棚に眠っていた、いわゆるお蔵入り作品だ。この映画を改めて完成させ公開しようというのである。この映画は制作が発表された時点から注目度は高かった。2枚目スターの黒川博樹が殺人鬼を演じるという話題性だけではない。黒川がライバル会社の大都映画から引き抜きの話が来ていたことが公然の事実となっていたからである。当時のメジャー映画会社の間では専属俳優が独立や他社への移籍を禁じる協定があった。黒川はそれを破ろうとしていたらしい。黒川さんの出演シーンの大半が仮面で顔見せなしってのは、スケジュールの都合でこういう台本になったんですか？いや、仮面のシーンでもほぼ全て本人がやってる。表情なしで見せる芝居ってのも彼には挑戦だったんだろう。真面目な男だったらしいからね。クソがつくくらいな。ああいう風になったのもそういう性格が災いしたんだろう。この撮影の後、黒川は自らの命を絶った。遺体は発見されず、撮影もワンシーンだけ残して中止となった。何があったんでしょうね、黒川さんに。よくわからないが悩んでたんだろうな、遺跡の件で。まあそういういわくつきの映画だからこそ引っ張り出してきたっていうのはあんだろう。そんな因縁含めて宣伝すりゃ多少稼げるかもしれねえからな。ケツに火がついてるからな、うちの会社も。下手な新作に金かけるよりマシってとこですか。とにかく欠けているシーン42だけ取り足してくれれば映画は公開できるんだ。厄介な仕事で悪いが頼むよ。はい。余裕のあるスケジュールが組まれるはずもなく、撮影日は間近に迫っていた。どうしてそんなに私のことを知ってるの？あなたやっぱり。はい、そこまでの流れで結構です。仮面を外すところはロングにしますので。役者はもちろん2人とも代役だが、声や体格、雰囲気など似た役者を選び、顔がはっきり映らないよう照明や構図で細工している。脚本も少し変え、仮面を外すシーンも極力減らしていた。行きましょうか。 OK。もろもろ良ければ本番行きます。 OK、いけるよ。本番 OK。 はい、本番。よーいスター。どうしてそんなに私のこと。なんだおい、どうした？みんな無事か？大丈夫です、確認してくれ。呼びつけろ。今調べます。お待ちください。理由のわからないトラブルは続いた。待った、音来てない。どうした？録音した音が消え、カメラが動かなくなり、発電機がショートした。その時だった。ベテランの照明技師筧さんが私の耳にささやいた。悪いこと言わない。撮影は中止した方がいい。呪われてるんだよ、このシーンは。黒川さんに。筧さんの言葉に怯えたわけではないが、結局撮影はここで中止。それまでに撮れたギリギリ使えるカットを拾って最低限のストーリーをつなげ完成させるしかなくなった。知りませんでした。筧さんがあの昔の撮影現場にいたなんて。
口止めされてたからな。あの夜のことは。残ってるスタッフも俺以外いない。黒川さんはね、協定を破ろうとしてたんだ。独立の話が出てて、それで当時のプロデューサーが下っ端のスタッフに命じたんだよ。ちょっとだけ懲らしめるつもりで。ここ小道具こちらに置いておきます。はい。こっそり漆を塗った仮面を渡したらしい。漆？撮影も残りワンシーンですぐにかぶれが出るわけでもない。悪ふざけにはちょうどいいと思ったんだろうな。ところが。じゃあ行きましょうか。黒川さん。黒川さんが急に苦しみ出して仮面が剥がれないって叫んで、強い酸のようなものが仮面に塗られていたらしい。酸？嘘ですよね。いたずらでそこまでやるはずもないし、誰も得しないで話した。ただ、黒川さん！黒川さんの顔は間違いなくひどく焼けただれていた。そのまま近くの病院にスタッフが運び込んだ。その後どうなったかは知らない。撮影は中止になって、それから数日後だよ。黒川さんがあんなことになったのは。他に話を聞ける人は言ったろう。俺以外いないって。みんな死んだんだよ。あの映画に関わったスタッフは。まさか。危ない！筧さん！大丈夫ですか？迎えが来たのかもしれないな。俺にも。呪い？知ってたんですよね。黒川さんがなぜ命を絶ったのか。筧さんに聞きました。この映画には関わらない方がいいって。その話か。大げさなんだよ、あの人は。確かに昔、何がしかのことはあったんだろう。私だって当時のことは詳しく知らない。だけどな、正直そんな呪いなんかより、この会社が来年残るかどうかの方が、俺は恐ろしい。それで？まさか降りるとは言わないだろう？無事に完成させたら、年末の2本立ての1本、君に監督任せたっていいんだ。とにかく完成させてよ。頼んだよ。つまりは、仕事を降りれば、また助監督に戻すと言われたようなもの。たとえ呪いが本当だとしても、そちらの方が確かに恐怖だ。いつ会社が潰れるかもわからない中で、監督という立場を確保できたままフリーになれば、テレビの仕事だって回ってくるかもしれない。選択肢は限られていた。もしもし。神田くん、編集用のフィルム来てないのがあるんだ。持ってきてくれる？うん、お願い。落としたのは、見知らぬフィルムだった。タイトルも消えて見えない、かなり年代物のフィルム。私は興味本位でそのフィルムを編集機にかけてみた。仮面侍ですよね、これ。日野勘兵衛の。日野勘兵衛って、無声画時代のうちの大スター。有名ですよ、仮面侍シリーズ。詳しいんだな。古い映画のマニアなんで。だったら知ってるよな。彼も自ら命を絶ったってこと。ええ。硫酸事件ですよね。勝手に契約破ってうちから大東映画に移籍しようとして。当時のうちのプロデューサーが雇ったヤクザが。硫酸をかけられた顔はただれ、引退を余儀なくされた。えげつないことしますよね。昔の映画界。昔か。いや。そういえば、こんな噂知ってます？黒川さんがあの映画で被っていた仮面。この仮面侍の仮面と同じ小道具だったって。本当なのかそれ？いや、本当噂ですけどね。
フィルムこっちに置いときましたから。何かがつながった気がして、私は背筋に冷たいものを感じた。これは黒川だけの呪いじゃない。仮面の、いや、業界で理不尽な扱いを受けた俳優や映画人たちの。私はこれ以上考えることをやめた。映画を完成させることだけ考えるようにした。1ヶ月後、私は完成した映画が上映されている映画館を訪れた。中はガラガラ。私以外には2、3名。10年以上前のスキャンダルに興味を持って映画館に来る者なんて今更おらず、見事に当てが外れた結果になっていた。映画は淡々と進んだ。正直、もともと出来のいい作品とは言えず、ワンシーン加えようと仕上がりは変わるはずもない。そして間もなく、あのシーンナンバー42。だが、異変に気づくまで時間はかからなかった。私の撮った映像じゃない。代役でもない。あなた、やっぱり。黒川が画面に現れ、覚えのないセリフを喋り始めた。俺は協定を破る気なんてなかった。嘘じゃない。それなのに俺の顔を。待ってくれ。俺は何も、いや俺も被害者みたいなもんだ。プロデューサーに騙されてて。あ、待った。待ってくれ。あんたを裏切ったうちの会社はな、あと1週間持たない。倒産するんだ。もう映画は終わりだ。なくなっちまうんだ。テレビに負けて、あんたみたいな悲劇ももうなくなる。疑うなら1週間、いや3日でいい。それまでに会社が潰れなければ呪いでも何でも好きにしたらいい。終わった。終わったんだよ。悪夢の夜は。とりあえずだ。東洋映画の不渡りは間もなく報道されるはずで、皮肉にも最後の映画がこれになるのだろう。
呪いの映画だったことには違いない。あれから60年。90を過ぎ、私はしぶとく生き残っているが、あの頃終わるとばかり思っていた映画もまた、驚くほどの生命力を見せ続けた。CG を多用したヒーロー映画やファンタジー映画、アニメーションが興行の主流となって、観客を映画館に運び続けた。だが、今や映画鑑賞は配信が主流となり、AI で作られる映画も増えている。昔の映画とは明らかに変わろうとしている。ある夜、そんな映画を見ていた時だった。エキストラの中に見つけた覚えのある顔。間違いなく、それは黒川だった。この店いいね。でしょ？これも。またかよ、お前はいつもそうだ。何がいつも。これも。無数の映画から AI が記憶した役者のデータの一つとして黒川は新たな仮面を与えられ、今も映画の中に縛り付けられている。映画が形を変えてなおも生き続けようとするのなら、呪いもまた